はい、皆さんこんにちは。今日もリトルビッグワークショップやっていきたいと思います。前回ですね、工場内を少し変えましたので、今回もちょっと工場内を変えつつ品物を作ろうと思います。それとですね、できたらマイルストーンの方を取りたいので、工場の方のどれなんだろうな、これ、普通の製品2種か高度な製品、普通の製品がちょっとよくわからないんですけど、普通の製品はこれかな、中なのかな、よくわかりませんが、高度な製品をちょっと作っていこうかなと思います。まあいや、高度で問題ないでしょう。需要がどんどん下がってるやつですね、そちらを作っていきたいと思います。さあ、どれだ。需要が下がってそうなのはこの 2種ですかね、ただ作る数がめちゃくちゃ多いです、そうなるとこれはもうすぐなんか×がついてるので、おそらく期限切れということですよね。なので、まあとりあえずこちらの方のロボットと、何個、15個ぐらいずつ作りましょうか、でこちらの需要が落ちかけてるものを、まあ今15いけるのかな、15個ずつ作っていってみましょう。それで足りない場所があれば随時変えていくという形にしていきます。それかもうこちらの方も変えてしまうかですね。少しずつ部屋を作っていってもいいかもしれませんね。さあ、まずですね、ロボット、ミニロボットの方のパーツは問題なくいきましたね。続いてのロボット、樽型ロボットの方の部品が全部下ろせるかどうかなんですけど、大丈夫なのかな。さあ、どうだ。ちょっとギリギリかな。ああ、ダメか。ちょっとダメですかね。まだトラックの中にはありますが、ああ、ポイポイされてますね。ああ、結構な量あるな。15台分って結構無理なんですね。さあ、それとですね、今からフル活動になりますので、早めにですね、こちら回復の方をできるようにしておきましょう。よし、これで OK ですね。もう荷物の方はないので、あとはガンガン作ってもらいましょう。お、これリンク取り入れてますね。リンクして全部のやつが使えるようにしましょう。1、2、3、4、5、6、7ですね。7台全部あります。他に何か、いっぱいいっぱいな仕事の機会があれば、そちらを重点的に変えたいんですけど、今のところ特になさそうですよね。うん、よし、ということで、どうしようかな。ここの家の方も改造していきたい。どれぐらいだ？ 10×10 ぐらいが分かりやすい感じかな。100平米までは大丈夫だったと思いますが、ここですね。できたらここに、区切りをつけていきたいという感じですね。ちょっと今は突っかいがあるので、つけれませんが、なんとかしたいところです。一旦これ機械とかを溶かしていきましょう。さあ、とりあえずこちら22の部屋が出来上がりましたね。ちょっとどうしようかな。こっちの塗装作業が今は使ってないので、とりあえず塗装台は外に出てもらいましょうか。これは外に出てもらう。いや、場所がないな。とりあえずここに入れとくか。さあ、そしてこちらの方ですね。これもビルボードを、あ、ちょっと壁との間が一マス空いてるな。それなんとかしたいところですね。ちょっと一旦置いて、これも一マスずつずらしていくことにしましょうか。あ、修理中だからできませんね。で、ここは、なんだこれ、発泡不加湿形成器。この溜まり場にしましょう。よいしょ。さあ、これで OK と。あとは、この機械を少し変えばいいだけですね。はい。ということで、こんな感じで徐々に区切っていきましょうか。さあ、ミニロボットの方は完成しましたが、需要の方は若干上がりましたね。ということで、もう少し作らないといけないみたいですね。あと、現在作ってるのは、この落ちかけてる樽型ロボットですね。こちらの方は、あと4つだけとりあえず作るように命令は出しておきましょう。うまくいけば、このままですね、2つを、
飽和状態にすることができると思います。さあ、タルガタロボットがもうだいたい組み立て近くいきましたので、さらに15体作ることにしました。これで空いてる機械ですねをうまく使っていけると思います。特に鍛造系はかなり余裕がありますので、早めにこの金属を加工しておいてもらえればかなりいけるのではないでしょうか。あ、そうか、これ間に合わないんだな、運ぶのが。運ぶのがポイポイされてしまいますね。まだ結構な量、あー、めちゃくちゃありますね。まあ、人がいませんので仕方ありません。さあ、かなり忙しいですね。休息室の飲み物が、ちょっと足りなくなってきましたね。うん、これはまずいな。一旦こちらは移動して、ここに1台だけでも、自販機の方を置きましょうか。もう1台置けるかな。さあ、これを注文しておきます。さあ、もう残り10切りそうですね。結構厳しい。回復が追いついてないということですので、まあこれ以上ちょっと回復を置いてもね、半分だけになってしまいますから気をつけないといけません。このままとりあえず、まあ、強引に力技で増やしましたので、このまま完成を待ちましょう。はい、ということで樽型ロボットできましたね。これが27と、でこちらの方は14、おお、32に戻った。びっくりですね。32に戻ってしまいましたが、まあいいや。とりあえず作っていくしかありませんので、ガンガン作っていきましょう。まあ、樽型ロボットはもう15作ることになってますので、飽和状態にできると思います。そうなのか、結構厳しいですね。さあ、結構厳しいですね。こちら時間が来てしまうと、市場の方が更新されてしまうんですが、そのたんびに、数が増強されてしまいます。こちらはあと13ユニット必要なんですが、あと3時間でこちらアップデートされますね。これでどれだけ増えるかが問題ですが、どれぐらい増えるんだろう。26に戻ってしまった。ロボットの方はまだ22なのでいいんですが、やはりですね、こちらちょっと納品しただけではかなり厳しいですね。一気に全部送らないといけないのかもしれません。こちらですね、回復はもう追いつきませんので、もう一個ですね、休憩室を建てることにします。一つに同じ回復の機械を入れると効果が半減してしまうので、部屋を分けて作りたいと思います。休憩室も何個か別々で、ちっちゃい部屋で作った方がいいのかもしれませんね。ということで、こちらが休憩室できましたので、まずは自販機の方を何台ぐらい入れる ?4 台ぐらい入れておきましょうか。お金はまだ若干余裕があるので大丈夫だと思います。さあ、結構過労してますので、このままではちょっと効率が落ちてしまいますからね。で、休憩室の方に、なんだろう、アイテムの方をガンガン入れて回復の方をできるようにしていきましょうか。よいしょ。さあ、あとはなんだ、冷蔵庫。で、テレビですね。テレビはどこだ?隅っこに入れておきましょうか。で、こちらのゲーム機の方を入れておけば、回復の方はかなり早いんじゃないかと思います。まあ、こちら、自販機まだ4つしかないんでね、ちょっと微妙ですが、もう1個ぐらい置いとくか。さあ、これでどうでしょう。もしこれで間に合うようなら OK ですね。現在、ロボットの方は出来上がってるんですが、31台納品しないといけませんので、さらに12台作ったけど9増えちゃいましたね。もう1個のミニロボットの方は19台で終わりなので、これもあと5個ぐらいですね。5個ぐらいやっとけば、まあ問題なくいける感じですね。さあ、こちらですね。ロボットがあと何台だ?19、そしてこちらのミニロボットが14台。あ、14台、ちょっと増えた。もう終わるのかと思って油断してましたね。ちょっと足りなくなってしまった。あと9台作らないといけないから、10台作るようにしましょう。こちらを全部納品できれば、一応市場の方は飽和状態にできると思います。しかし、これ間に合うのかな?あと1回か2回でなんとか全部納品しないとかなりきついですね。
春型の方は現在ですね下り調子なので、まあ、そこまで増えることはないのかなと思うんですけど、まあ、ちょっとこちらの方もどれだけ必要なのかは分かりません。今もうすぐできますので一旦こちらの方は納品して、また様子を見ていきましょう。よし。さあこれであと8ユニットですね。樽型ロボットの方はこれで終わります。ロボットミニロボットの方は一応これで15台合計作れますので、なんとか全部作り終われば、全部飽和販売ということですね。ただこれがあと38時間後にアップデートしますので、それでどれだけ数が変わるかにもよります。さあ市場の方が変わりますね。これで23ユニットにちょっと増えましたね。ミニチュアロボットの方もあと2日で終わってしまうということなんですが、やばいなこれ、全然追いつきませんね。もう12作らないといけない上に、ミニロボットの方もあと2日間でどれぐらいだ、3ユニットぐらい、入れないといけないということですね。ただこの後にもまだひょっとしたら時間が経つにつれて個数変わってしまうかもしれないですね。結構生産的には早いと思うんですけど、やっぱりちょっと高度なやつは難しいのかもしれませんね。おとなしくこちら、普通の製品、その製品が未だに何かわからないので、なんですが、ここら中とかなんかを作って、無難に過ごした方が、どれか基本か、見つけた方がいいのかもしれませんね。残念ですが、ミニロボットは間に合いませんでしたね。あとちょっとが足りなかったということです。ということで、どうしようかな、本当に。ちょっと困って。てしまいましたね。なんか工程が簡単なので、いっぱい送れるやつを作らないととりあえずダメですね。まあロボットはもう一回来た時あれば納品する形にしましょう。ではですね、この調子で作って早く作れるのはどれだ。ニャーメックとかってまだ作ったことがないんですけど、どんな感じなんだろう。ああ、工程的にはそんなに多くないのかな。こちらもうすでにありますから、あとは耐久性だけ頑張ればなんとかなりそうな感じですよね。ということで耐久性を上げていく、一回入れてみましょうか。お、これすごいな。皿で結構入りますが、これ鍛造の方は何の問題もないんですよね。鍛造することに関しては問題がないんですが、それ以外が時間がかかるので気をつけないとダメですね。よし、これでどうだ？これでいけますね。一度一回このニャーメック作ってみましょうか。それで速度が速ければこちらに切り替えて、もし遅いようであればもっと違うのをちょっと作ってみましょう。よいしょ。さあ、これでどうだ？プロセス的なものは終わったので、あとはワークステーションですね。鍛造の機械はめちゃくちゃいっぱいありますので、こちらは多い分には構いません。木造の方も大丈夫でしょう。では、これ当てはめていきたいと思います。さあ、こちらのニャーメックなんですけど、レーザーカッターですかね。こちら、溶接作業の方がめちゃくちゃ必要ですので、こちらを作っていきましょう。もう別個で作ればいいですね。あ、レベル上がったみたいだな。こちら7ポイントもらえてます。プラスチック製のオペレーター、もしくはこれ金属製品の、あ、高度な機械をアンロック。これしてみましょう。あとはこれは何だろう。運搬の遅延ということで、ちょっと他がかかってきたけど、まあ、これは一旦取って、お、なんか新しいの来た？さあ、こちらの方は、まあ今はちょっと構ってられませんので、後回しにしましょう。他はこれは何だ？雇用のキャップ50人に増やす。あ、これいいね。あ、これ必要だ。さあ、これで人の方は増やせますので、作業の方がもうちょっと早くなりますね。よし、従業員を雇っていきましょう。3人と2人。合計5人雇いたいと思います。さあ、ということで、こちらの方ですね、2面買いました。土地かなり広くなりましたので、こちらの方に、ちょっ
と仮置きでですね、もう一個施設を建ててしまいましょう。どれぐらいがいいかな、 10×10 ぐらいの部屋を作りましょう。あとはこれに扉をつけないとダメなんですね。あ、これ真ん中につけたいところですね。まあいいか。とりあえず今扉はいけませんので、ちょっと一旦キャンセルで、移動させてから少し場所を作っていきます。こちらの方を溶接専門の場所にしていきたいと思います。さあ、こちら出来上がりましたので、こちらの溶接機械を全部こっちに持っていきましょう。もう一個どこ行った？わからなくなってしまいましたね。こちらからもう一個伸びてる。あ、これか。これですね。ということで、これもうちょっと溶接作業台の方も増やしていきましょう。いや、修理入っちゃってできていませんので、普通に購入していきたいと思います。2台、3台、4台あればいいかな。とりあえずこんだけ買いましょう。そして、さらにこちらの方を置くと。よいしょ。さあ、そしてビルボードの方も移動しましょうかね。ビルボード移動する。さらに環境系のものも何か置いておきましょう。ゲーム機。そして、ちっちゃいやつですね。こちら置いて、プラス25なので、とりあえずは OK と。さあ、ビルボードの方もリンクを3つ分ですね。プラス3つ入ったので、こちら置いておきます。よし、これでニャーメックの方の製造はかなり早くなるのかな？ほとんどがなんか溶接だったので OK だと思います。お、この間にカビが生えてますね。ということで、どんどんこなしていきたいと思います。思ったよりニャーメックの方の生産が早いですね。これなら別に気にせずやれるかもしれません。一旦ちょっと止めて、こちら溶接機械用の、倉庫を作りましょう。こちらも移動しましょう。よいしょ。さあ、そしてこちらの方はワークステーションとリンクすると、いう形でいいでしょう。さあ、これでニャーメックの方は、どのニャーメックだ？こいつか？これはすぐに納品できますので追いつけると思います。お、なんでギターとか来てんだ？いろいろ来てますね。ロボットの方はどうなんだ？需要がありますけど、17ですね。うん、これならニャーメック2つの方が早いかもしれないな。さあ、ニャーメック1回目いけますので、こちら納品しましょう。さらにこちら15個ぐらい作っていきましょうか。よし、これで OK。ロボットと一緒にどんどん作っていきます。さあ、ロボットの方を納入しましょう。あと5つでいけると言ってますが、これはまた増える可能性がありますので、あと10個ぐらい作っておきましょう。これでニャーメックと、こちらの樽型ロボットの方が出来上がれば抑えられますね。よっぽどロボット作るよりニャーメックの方が簡単に作れますね。さあ、こちらですね。ニャーメックはどんどん作られているのでギリ追いつけそうな感じなんですが、樽型ロボットがどうもいけない感じですね。ということで、こちらのニャーメックは OK で、あと10ユニットなので、まあ、次の更新までには間に合いそうなんですけど、樽型ロボットを選ぶことによってちょっと無理っぽいですね。ということで、樽型ロボットはこれを最後にまた違うのを作っていきたいと思います。ただ、なんとなく分かってきましたので、次回ですね、この続きをやって、なんとかですね、こちらマイルストーンのゴールドを取っていきたいと思います。ちょっと部屋の方の改造もしたいので、次回までに少し部屋の方も、改造しておこうと思います。それでは今日はこれぐらいで終わって、また次回この続きやっていきます。皆様ありがとうございました。